回復薬と装備の準備は？バッチリです。素因先生の術式もちゃんと暗記してきました。よし、それじゃ目標を目指して出発しようか。はい。防御する。 So yeah, we're back. So actually this is like a minute or 2 minutes after the last video, if you already know. So okay, I need to go there. Yeah.In the last video, you know, I hate those two, you know, Cryos and Humber. If that correct in English, I don't know. And there's so many conversation there in the last video, and I didn't get much action. It's just like, I want to cut it, but dude, that's the whole story.No, and I make this Sora Online Analysis Session Licorice so you guys know how the story goes and how it ends and how it reached there. So now I think there's a... There you go. And I kinda don't remember what I want to say right now. Yeah.Kind of forgot, so... How the hell? Oh my god. So I just learned something. So actually I use like horizontal skill, but I only press it once. But then I realized something that you have to press another button.To keep like getting a combo, so yeah, that's what I'm just realize. Hi. I just realized that I don't know like yesterday. No, it's not like yesterday. Hi. It's like 3 days ago from this. Oh. Come on. And he's dead. That's not taking a long time. Yeah. Mina, Bushka. Hi. 大丈夫です。ごめん、ロニエ、ティーゼ。手助けすると言っておきながら。危ない目に遭わせて。あ、謝らないでください。参加すると決めたのは自分の意思なので。そうですよ、そもそも私たちがもっと強ければあんな獣に苦戦することもなかったはずですし。いや、そんなことは。まあ全員無事だったんだからひとまず良かったじゃないか。俺たちが油断していたのは事実だ。次はもっと慎重に行動するからまた一緒に来てくれないか。はい、もちろんです。自分たちもそれまでに腕を磨いておきます。俺たちも頑張らないとな、ユジオ。うん、そうだね。さあ、目標は倒したし学院に戻ろう。Well, I just realized something, that battle, it didn't take like 1 minute, it didn't take like 1 minute. Bro, what the hell? That's so fast, really? I don't know, maybe like because a lot of us is level 21 except for Ronnie there.But I don't know why this. Well, because maybe it's because chapter 1 like
still something like a tutorial. Yeah, I want to pass this chapter as soon as possible. But you know, I don't want to miss any quest. I mean, any story in this chapter, because there's so many story here. Like the other video where it's only like conversation in it. You know, I'm so sorry for that, because what I want to do is like making one video like 20 minutes, like 10 minutes long, but it's not possible in this game. That's not possible in this game. So there's a lot of my video of Sword Art Online Alice is the Nicoris is like from 30 to 50 minutes long. That's why I already cut, like when it's loading I cut a lot of it, even if it's like a black screen loading where it is only like take 2 or 3 seconds, and I still cut it, and it still take that long. So yeah, I'm sorry if the last video is just conversation. If you start the next event, you cannot raise your level before facing a fierce enemy. Well, my level is already 20, but yeah, why not? この辺りで少し休んでいこうか。ああ、そうだな。それより、今回は無事に獣を倒せたな。ロニエとティーゼもよく動けていたと思う。本当ですか？なあ、二人だけでもやれたんじゃないか？さすがにそれは無理ですよ。そういえば出発の前に聞いてほしい話があるって言っていなかった？そうでした。ユージオ先輩、キリト先輩、実はお二人に一つお願いがあるんです。お願い？何かな？大変申し上げにくいことなんですが、そのずっと前にユージオ先輩がおっしゃっていた指導生の変更申請に関して学院管理部にお口添えいただきたく。それは僕のそば好きをやめたいということ？それともキリトの？もしかして両方？違います。私たちじゃないです。そんなとんでもないです。お二人のそば好きはむしろ変わってほしいって子がいっぱいいて、いや、そうじゃなくて、変更をお願いしたいのは寮で同室の子なんです。フレニーカって名前で、真面目で一生懸命で剣が強いのに控えめなとってもいい子なんですが、実はフレニーカをそば好きとして指名なさった上級修剣士殿がかなり厳しい方らしいのです。特にここ数日、ちょっとした粗相にも長時間の懲罰を課されたり、学院内では少々不適切と思えるようなお世話を追いつけになったりされるようで、フレニーカが辛そうで。Well, who's Frenica's mentor? Well, I already know, isn't that against the rules? いくら上級修験しても学院則に定められた範囲外の仕事をそば好き練習に命じたりはできないんじゃ。はい、それは違反にならずとも、その女子生徒としては少々受任しがたいご命令をいろいろと。いや、それ以上言わなくても、そのフレニーカってこの状況は分かったよ。すぐにでも協力しよう。確かそば好き初等練士の指名を解除するには教官だけじゃなくてその修剣士本人の承認がいるはずだよ。 Oh well, who is Frenica's mentor? フレニーカの指導生の名前は？あの、ウンデール・チーゼック、自責上級修剣士殿です。あいつユージオに返り討ち食らったくせに
まだそんな陰湿な真似してるのか。帰り討ちになんかしてないよ。結果は引き分けだ。でももしかしたらそのせいで。つまりジーゼック上級集権したのはユージオ先輩と立ち合いで引き分けたことの腹いせって言いましたっけ。そういうの。そう、それです。勝てなかった腹いせにフレニーカに懲罰権を行使されたり、屈辱的な御用をお命じになられていると、そういうことですか。私には分かりません。私のお父様は言ってました。私たちが特権を持ち贅沢な暮らしを送ることを当たり前と思ってはいけない。貴族であるということは、そうでない人たちが楽しく平和に暮らせるよう力を尽くし、そしていつか戦が起きた時は貴族でない人たちより先に剣を取り、先に死ななければならないということなんだと。ジーゼック家は四区に大きな屋敷を構えて、セントリア郊外には資料地だって持っている名家です。ならばジーゼック上級集権したのは、下級貴族よりももっと人々のために尽くさなければならないのではないですか。たとえ禁忌目録に記されていなくとも、貴族ならば自分の行いが誰かを不幸にしていないか常に考えねばならないとお父様は言いました。ジーゼック上級集権士殿の行いは確かに禁忌にも学園則にも触れていないかもしれませんが、でもフレニーカは昨夜ベッドでずっと泣いてました。なんでそんなことが許されるのでしょう。素晴らしいお父さんだな。一度お会いしてみたいよ。Talk about the nobility. Noble obligation と呼ぶ精神のあり方があるんだ。ティーゼのお父さんが教えてくれたのは英語じゃない、神聖語でそう呼ぶんだ。貴族、つまり力あるものは、それを力なき者のために使わなくてはいけない。そうだな、誇りと言ってもいい。Someone has to stop Hamburg. Well, yeah. 誰かがウンベールを止めなきゃいけない。この場合その誰かというのは、あ、僕らの役目だろうね。あの、私キリト先輩のおっしゃったこと少しだけ分かった気がします。禁忌目録には書いてないけど、大切な精神、それってつまり自分の中の正義ってことですよね。法をただ守るんじゃなくて、なんでその法があるのか、正義に照らして考える、従うよりも考えることが大切なのかなって。うん、その通りだ、ロニエ。考えることは人間の一番強い力だ。どんな名剣、どんな非容疑よりも強いな。定められた法にただ従うことが正義とは限らない。本当の正義は悩んで探し出した答えの中にしかないんだ。さあ、そろそろ戻ろう。ウンベールのことに関しては俺と友情に任せてくれ。はい、ありがとうございます。とはいえ、ウンベールの件何か考えがあるのかい。まあ、俺たちが下級生をいじめるのはやめろって言っても素直にやめるやつじゃないのは確かだよな。しかしな。しかし、なんだよ。ウンベールはともかく、ライオスは嫌味で陰険だけどバカじゃないよな。神聖術や法学、歴史の成績もいい。そんなライオスがウンベールがそばつき練習にきつく当たるのを黙って見ているのは変じゃないか。正式な懲罰はなくても悪い噂くらいは立つだろうし、そん時は同室のライオスも評判を下げる。自尊心の塊みたいなあいつなら懲罰と同じくらい嫌がりそうだけどな。
ライオスにもお手上げなくらいウンベールが不機嫌だってことなんじゃないか。その原因が僕との立ち合いならどうしたって僕が一言言ってやらないと。だからさ、そこだよ。もしかしたらこれはユージを狙った手の込んだ罠なんじゃないのか。まさかそんなことはありえないだろうけど、とりあえず口頭で注意だけしてみよう。それでも聞き入れないようなら管理部にフレニーカの配置替えを要請しよう。ああ、そうだな。よし、まずは僕が喋るからね。キリトはしばらく後ろで怖い顔だけしててくれ。任せろ、それなら得意だ。それじゃあ、ユージオ集権士とキリト集権士です。ジーゼック集権士に少々お話が。事前に伺いも立てず押しかけるとは無礼な。まずは書状にて面会の許しを求めるのが筋であろう。よいよい、同じ学者にてたくまする者同士ではないか。お通ししたまえ、ウンベール。ライオス殿のご厚情に感謝するのだぞ。それで我が友ユージオ集権士におかれては安息日の夕刻に一体どのようなご用かな。 I don't know man, I heard some rumor of if like ill shit, ill shit, ご自身のそば付き練習に対して卑しき行いに及んでおられるとの話を聞いたのです。心当たりが終わりでしょう。無礼であろう。加盟も持たぬ辺境の開拓民風情が四刀尺家直たるこの俺にこともあろうに卑しいなどと。まあそう一理立つな、ウンベール。生まれは違おうとも今は屋根を同じくして学ぶ者同士、何を言われようともいつれと責めることはできまいよ。とはいえそれが根も葉もない抽象ということになればまた別の話ではあるが、一体どこでその珍妙な噂を。互いに無意な時間を過ごしたくはないはずです。とぼけるのはなしにしましょう。ジーゼック殿のそば好きと同室の初等連士たちから直接話を聞いたのです。ほう、それはつまりこういうことかな。ウンベールのそば好きが自らの意思で公式に同室の初等練習を通じてユージオ殿に抗議を依頼したと。いや、そうではありませんが。ならばウンベール殿がそば好き練習に逸脱した行いに及んでおられることを否定なさるのですね。ふん、逸脱、なんとも奇妙な言葉だな、ユージオ殿。もっとわかりやすく学院則違反と言ったらどうかね。ですが学院則で禁じられていなくとも上級集権士としてすべきではないこともあるでしょう。ほほう、それではユージオ殿は一体このウンベールがフレニーカに何をしたと申されるのかな。それはやれやれ、さすがに付き合いきれなくなってきましたぞ。どうなんだ、ウンベール、身に覚えはあるのかね。とんでもない、何を言われているのかさっぱり思い当たりませんな。元より俺、いや私は何一つフレニーカに卑しい行いなどしていませんぞ。なぜならあの娘はただの一度も嫌だと言ったことがありませんのでね。まあいくつか他愛ない世話を命じはしましたがね、ユージオ殿と引き分けて以来私も心を入れ替えて鍛錬に打ち込んでおりまして、これまで醜い筋肉がつくような稽古を控えていたせいもあって全身が痛くて仕方ない。そこでやむなくフレニーカには眉夕の弱みの折に体を揉みほぐしてもらったまでのこと。
その上、制服が濡れては困ろうと、フレニーカにも下着姿になることを許す寛大さですぞ。一体このどこが卑しい逸脱行為なのか、理解に苦しみますな。I will request an investigation. Yeah, that's probably the best. 今後改善が見られないようなら、教官に調査を頼むことも考えなければならないので、どうぞそのおつもりで。ご自由にされるがよかろう。ひとまず落ち着けよ、ユジオ。しかし意外だったよ。僕より先にお前の方が暴発すると思ってた。剣があったら危なかったな。ただ前に言った通り、何か裏があるんじゃないかと思って我慢して様子を見てた。そういえばそんなこと言ってたね。すっかり忘れてたよ。でどう思った？ウンベールはともかく、ライオスのやつは意図的にユージを挑発してたな。つまりライオスがウンベールの行いを放置していたのは、僕が抗議に来るのを見越してのことだったのか。とにかくユージを言いくるめたことで、あいつらもひとまずは満足しただろう。今後もフレニーカが恥ずかしめられることがあれば、すぐに教官に調査を要請できるよう書状だけは揃えておこうぜ。うん、そうだね。それじゃあ早く部屋に戻ろう。なあユージ。なんだい？俺のいないとこでまた連中に何か言われても、さっきみたいに熱くならないように気をつけろよ。わかってるよ。ステイクールだろ。ユージを上級集権士とのご報告します。本日の掃除完了しました。はい、ご苦労様。いつもありがとう。いえ、そんな。これがそば好きの仕事ですから。悪いんだけど、ちょっと話をさせてもらっていいかな。はい。フレニーカの件、昨日ウンベールに抗議しておいたよ。あいつもこれ以上大ごとにはしたくないだろうから、もう逸脱した命令は出さないと思う。近いうちきちんと謝罪もさせるようにするから。そうですか、よかった。ありがとうございます。フレニーカも喜ぶと思います。前にも話したけど、今回の件は僕がウンベールと立ち会ったことがそもそもの原因なんだ。フレニーカを恥ずかしめて僕が抗議に来るのも、何もかも含めて全部彼らの策略だった。抗議に来た僕に、あわよくば逸礼行為で懲罰を科す予定でね。だからフレニーカは僕とウンベールたちの確執の巻き添えになってしまったんだ。一度僕からもちゃんと彼女に謝りたいんだけど、機会を作ってもらえるかな。そうですか。ユージを先輩の責任ではありません。フレニーカには先輩のお言葉だけ伝えておきます。そうか、ありがとう。本当に彼女には悪いことをしたよ。いいえ、悪いのはジーゼック上級集権したのです。ユージを先輩を罠にかけようとしたならなおさら。それに今回だけでなく、フレニーカはこれまでも何度もジーゼック上級集権したのからひどいことをされていたようです。でも彼女はジーゼック上級集権士殿の不況を買うことが怖くて、声に出してそれを言うことができなかったみたいで、ジーゼック上級集権士殿の不況を買えば彼女の家や両親の天職にまで影響が及ぶ、そう思ったと。そうだったんだね。ユージオ先輩、私一生懸命考えてみました。ジーゼック上級集権士とのはどうしてひどいことをするんだろう。フレニーカが憎いわけでも恨みがあるわけでもないのに、どうしてそんなことができるんだろうって。キリト先輩は貴族は誇りを持たなきゃいけないっておっしゃいました。でもジーゼック上級集権士とのみたいな方が誇りを持っているとは思いません。
本当の誇りは階級の中にはなく、正しいことをして誰かを守ろうとする心の中にあるんですね。ティーザ、私強くなります。ユージを先輩のように、正しいこと、言わなきゃいけないことをきちんと言えるくらい強く。ああ、僕も強くなるよ。誇りを持って誰かを守ることができるように。今日俺とユージオはロニエとティーゼも連れて課外授業に参加する予定だ。ロニエたち今日は遅いな。まだ来ないなんて。二人とも課外授業には積極的だし、準備に時間かかってるんじゃない？まあそうかもな。待ち合わせの時間までもう少しだろうし、このままここ出ますか。うん、そうだね。You have anything to talk about? じゃあその件の目、いい加減決めたのかい？What the hell? Wait, what? Hold on. Whoa. Did it just keep, like, I don't know. Did it skip? Yep, it skipped. Oh no, my god. What? Why you skip?It's just skipped by its own. What the hell? What? Jeez. Ronnie. What is this? Why is Saios? Why did me and Kirito's sobazuki get such a treatment? This is a yamu-o-enai procedure, Yuji-o. Shutorinen Shoto Renshi and Arabel Shoto Renshi are.今宵この部屋を事前の面会伺いもなく訪れ、その上我らに甚だしい非礼を働いたのだ。You can treat them. This is against the law. ここまでの懲罰は学院則違反では。私がいつ集権士懲罰権などという子供騙しの権利を行使したと言った？全ての懲罰において上級法の規定を優先す。学院則にはそう付記してあるのをお忘れかな。上級法とはつまり禁忌目録、そして帝国基本法のことだ。まさか。そう、三等爵士の私は六等爵士のあの娘たちに貴族採決権を行使したのだ。You can't treat them like this. しかし、少女を縛り上げるなどあまりにひどい。これは傑作ですな。ユージを集権士殿はこの程度のことが我らの採決だと思っておられるようですぞ。いや、やめろ。動くな平民。これは帝国基本法および禁忌目録にのっとった正当厳粛なる貴族の採決である。そして採決権の妨害もまた重大な違反行為だ。そこから一歩でも動いたらお前は法を破った罪人となるのだ。かいが動かない。そして右目がうずくように痛む。そう、これはあの時感じた痛み。あの時もそうだった。僕はまた繰り返すのか。
わめくな、ウンベール。腕一本落ちたくらいで天命がなくなりはしないと何かの本でも読んだぞ。その絹紐でも巻いて血を止めておけ。それより見たか、ウンベール、お前の腕を切り飛ばしたのはそこの田舎者の剣だぞ。素晴らしい。こんなここまでの禁忌を犯す人間を私は初めて見た。貴族採血権の対象は下級貴族と狩猟地民だけだが、禁忌を犯した滞在人とあらばその限りではない。この私とても実験で人の首を落とすのは初めてだ。いや、父上や叔父上さえそこまでしたことはあるまい。これで私はさらに強くなる。ユージを集権し、いや、滞在人ユージを。三刀尺子嫡男たるこのライオス・アンティノスが汝を貴族採血権により処刑する。天命のすべてを神に捧げ、その罪を償うがいい。キリッと剣を引け、ライオス。お前に勇士は傷つけさせない。ようやくのお出ましか、キリト修剣士。しかし少々遅すぎたぞ。そこの田舎者はもはやこの学院の生徒でも、それどころか帝国の臣民でもない。禁忌目録に背いた滞在人だ。ならば私、この三刀尺家長子にして首席上級修剣士たるライオス・アンティノスにはその罪を採決する権利がある。お前こそ下がってそこで見ていろ。いつぞやの花のようにこの罪人の首が落ちる様をな。禁忌だの貴族の権利だの知ったことか。遊女は俺の親友だ。そしてお前は闇の国のゴブリンに戻るクズ野郎だ。なんともこれは驚いた。辺境の田舎者同士仲良く大逆の罪を犯してくれるとはな。これで私はお前たちを揃って処分できるわけだ。という良き日か。これぞステイシア神の導きというものだ。来い、ライオス。積もり積もった借りまとめて返せ。We are gonna battle with Rios. That's nice. Oh, what? It's a legendary. What? No. My arm! My arm! It's blood! Umber! My arm! Stop!お前の紐を解いて私の傷口を縛れ。やだ、これを解いたら俺の天命が減る。その命令は禁忌目録違反だ。なんだと、うめーる貴様。だが私の血がうめーる。お前禁忌、しかし天命が。一体何が。自分の命と禁忌目録、ライオスはどちらかを選ばなければいけない状況に立たされてるんだ。自尊心の塊である彼にとって自分の命は何より大事だろう。だが同時に絶対の法である禁忌目録に反することもできない。禁忌天命禁忌天命。
気てめえ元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 気てめえ。違うよ、ティーザのせいじゃない。僕の考えが足りなかったからだ。ティーザには何の責任もない。でもいいんだ、ティーザとロニエが無事だったんだから。僕の方こそ謝らなきゃ。ごめん、怖い思いをさせてしまって。ウンベールは言っていた、人殺し、化け物って。その通りだ、キリト。僕はお前は人間だ、ユージオ。俺と同じ、いくつも間違いを犯してはその意味を探してあがき続ける人間なんだ。